空いてる時間しかせえへんのに。そうそう、土日はどうなの？まだ休みなのかな。でも土日は得意なのかな。これなかなか出てこない。なかなか出てこないの。あれ？こっからでよかった。うわー。すごいすごいすごい。あれ？終わった。出ておらんかったらいい。空いてる時間しかせえへんのに。そうそう、土日はどうなの？まだ休みなのかな。でも土日は得意なのかな。これなかなか出てこない。なかなか出てこないの。あれ？こっからでよかった。うわー。すごいすごいすごい。あれ？終わった。出ておらんかったらいい。こっからでよかった。うわー。すごいすごいすごい。あれ？終わった。出ておらんかったらいい。